どうもちーです。ちーちゃんです。はい、本日はですね、石巻市からですね、はい、若手を代表する、指導者の方にスペシャルゲストとして、来ていただきました。来ちゃったか。はい、ついについに。そうですよ。なんか話によると石巻市のソフトテニス協会の元理事、副理事なんかもされてる、まあ、実力のある方を今回お呼びしました。それでは、スペシャルゲストの方、こちらの方にお願いします。どうぞ。どうもこんにちは。どうもです。はい、よろしくお願いします。じゃあ軽く自己紹介をお願いします。はい、石巻でですね、ずっとテニスやってます。で昨年まではですね、ジュニアですか、はいはい、小学校、中学校、はい、またはあとは個人的にですね、高校生、はい、有志を集めてですね、はい、まあ、そこでクラブチームを作って、はい、今までずっと指導に、あだらせでいただいておりました。はいはい、でですね、まあ、実績的にも子どもたちがすごく頑張ってくれてるんで、まあ、私がいいわけではないんですけど、子どもたちがですね、一生懸命テニスを好きになってくれて、でそのテニスのためにもうずっと頑張ってですね、まあ、何よりも、まあ、成績を残すイコール、まあ、支援してくださってる親御さんたちをですね、喜ばせたいっていう子どもたちが非常に多くてですね、私もやりがいを感じていたところでした。素晴らしい、はい、ありがとうございます。素晴らしい、ありがとうございます。はい、そうですね。で実はですね、ちょっと私と矢野さんの、つながりとしましては、ちょっと私のちょっと親父がですね、はい、矢野さんの、まあ、なんていうんですかね、顧問だったというか恩師ですね。もう先生が、まあ、名前なしいいのかな。P が入ると、はい、P 入れてね。パパ見てる。先生がやっぱり私にですね、ずっと指導してくれたんで、まあ、その高校3年間、先生に指導していただいたんで、多分先生がいなかったら、多分ここに立ってないです。テニスしてないです。ちょっとなんか、照れる。まあ、その高校の時も、まあ、兄ちゃんね、この間動画に出てたけど、ちひろ、はいはい、うちふみね、はい、本当にこんぐらいちっちゃかったんだけど、やっぱり高校の部活に加わってね、ね、はい、俺らの同級生ですね、ケチョンケチョンにしてたね。私は部室でずっと笑ってました。まあそうですね、まあ私たちもその思いというか、当時矢野お兄ちゃん、お前副部長って言ってたからな。副部長ですね、副部長のやっぱり影響というか、まあ当時このね、小さい時からこうお兄ちゃんお姉ちゃんたちにこう面倒を見てもらって、まあそれを今の子供たちにこう還元してあげたい、同じ状況のような形で環境で、テニスをしてもらいたいなっていうところから、今我々がこう活動できている活動意欲の原点というか、素晴らしい、はい、させてもらってます。で今回ですね、早速なんですけれども、矢野さんの方にレシーブですか。うん、レシーブがね、はい、結局その今の小中学生見てると、はい、もう本当俺らでいうセカンドレシーブってチャンスボールじゃん、はいはいはい、チャンスボールをしっかりさば、けてない、うんうんうん、でポイントに絡まなくちゃいけない、まあ、攻撃しなくちゃいけないところを攻撃できてないっていうことで、はいはい、まあ、そこでレシーブね、はい、ぜひやらせてもらえればなと思いました。はい、はい、ではそんな、スペシャルなレシーブのレクチャーを、はい、今回、動画にさせていただきたいと思います。やろう。はい、それでは参りましょう。レッツゴー、レッツゴー。はい、じゃあセカンドレシーブですね、まず考え方の説明をちょっと短くやらせていただきます。でセカンドレシーブなので、実際のところを言うとファーストサーブの時っていうのは相手が速い球を打ってきます。ちょっと近くに来てファーストサーブ打ってもらっていいですか。入れるように。はい、今の球を見てるとバウンドしてからそのレシーバーが打つまでにこのサービスボックスから離れたところで打ちますね、ファーストサーブに関しては。なのでファーストサーブに関しては少し距離があるんで、テイクバックも大きくいかないとしっかりコートには入ります。でこのテイクバックの定義を言ってしまうと、はい、
まずこちらの、ベースラインに下がって、ランダーというかストロークの打ち合いをしている時っていうのは、だいたい皆さん大きく、構えます。大きくしないと相手のコートの遠くに飛んでいかないっていうのが定義になってて、でだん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 こう近くにつれて、近くネット付近に行くにつれてコンパクトに振らなくちゃいけなくなります。で、コンパクトの究極形っていうのがボレー、それを頭にしっかり入れていただきたいなと思います。じゃあ、早速セカンドレシーブの、考え方もう一度、ご説明しますと、セカンドレシーブに関しては、はい、打ってください。はい、だいたい弾んでもこのサービスボックス内で収まるっていうのがセカンドサーブで、小学校中学校は、ファーストサーブが入らなかったらセカンドサーブを攻めるよりかは安全に入れていくっていうところが、今ベースになってるかなと思うんですけど、そのボールに対して NG 言います。はい、お願いします。大きく振ってパーン、大きく構えてパーン。はい、こんな風にするとコートに収まりません。なので、ポイントとすれば、大きく構えてたところをコンパクト、ボールを脇の下に1個分入れるくらいで構えます。はい、で、あとはボール1球ください。はい、ボールに対してなんですけど、当たり方、これは指導者それぞれ、教え方それぞれなんですけど、私に関してはボールを4等分します。今してないけど4等分したと考えていただいて、ここの右下ですね、右下にラケットを当てるようにします。そうすると縦回転の綺麗なドライブがかかるようになります。なのでこれをまず意識することがポイントの一つ。あとは NG いきますんでお願いします。あとは NG は遠くでボールをさばかない、ちゃんとボールをお願いします。来たところで待って打ってやるっていうところが一つになります。で、もう一つポイント、これ何歩だっけ、2か3くらいかな、で言うとセカンドレシーブに関してはスタンスですね。スタンスをあんまり広く取りすぎないこと、まあ、肩幅くらいのスタンスで、ただ注意してもらいたいのは、肩幅のスタンスだからといって体重移動をサボっちゃダメです。しっかり右足に体重、右引きであれば、右に体重移動体重しておいて、でフィニッシュの時はしっかり左足に乗せる。前衛であればこの左足に乗せたタイミングで右足が蹴り出してくると前に行きやすいっていうのがポイントになります。ではセカンドレシーブの攻めるセカンドレシーブのすごくいい練習方法をお伝えします。ボール出ししまった。あ、こっち。ほとんど落としました。はい。で、ポイントとすれば、まずは真上からボールを落としてもらうっていうのがポイントです。で、その打つときに打点をボール出しの方に伝えます。自分は大体この辺、この辺に出してもらって、はい、はい、あ、はい、はい、今の私の打ち方で、意識している部分があります。そのポイントとすれば、さっきのものも全部含んでるんですけど、打つときに体重移動をまずしますね。体重移動をして、でボールをイメージとすれば落とし込むっていうイメージで打ってます。でどういう風にすればいいかっていうと、さっき右下に当てるように言いましたけど、ここでしっかり握ります。グッと握ってあげて、腰の回転と同時にこのラケットのヘッドっていうんですね、このね、ヘッドスピードを上げる、上げてやるとボールが自然といい回転がかかって落ちる。実際もう一回やってみます。はい、
ができるようになると、ポン。はい、いろんなところにレシーブも打てるようになります。で、このヘッドを回すときなんですけど、中学校でよくありがちな打ち方いきます。お願いします。ボールを半分にして上に当てる、まあ、いわゆるドライバーです。ドライバーこのような打ち方をしていると、確かに天気がいいときはボールが行くかもしれません。でも雨が降ったとき、あとはインドアで例えばですけどボールにゴミがついて、こういう場合はこういう打ち方をしているとどうしてもコントロールができます。なのでしっかり右下に当てるようにですね。で、最後にワンポイントアドバイス、打つ時のポイントなんですけど、構えた時にここにくの字を作る。くの字を作って、で動画を見てる皆さん、ビンタされた方がいるかどうか分かりませんが、ビンタをする時、痛いビンタっていうのはこっからコパンと行くよりかはスナップを効かせてパンって打たれた方が絶対痛いと思います。それをテニスでも同じようにボールにしてあげるっていうところで、このセカンドレシーブ以外ストロークでもパン生きてくると思うんで、ぜひですねここをくの字にして右下にボールを当てるように打ってみてください。はい、以上です。ありがとうございました。はい、今の感じで、チフミ選手は、ボールが一番高くなったところで捉えています、ね、これが安定する秘訣の一つでもあるんですけど、さらに、チフミ選手はいろいろできるんで、もう一つ、ポイントを与えると、ボールを、深く打つ、セカンドサーブを深く速く打ってやる方法というのが実は一つあります。でそのポイントとすれば、今セカンドサーブを打ってもらって、千文選手は一番高いところで打つ、それをボールを半個から1個落としてミドルに打つ。はい、スタート。はい、深い。はい、はい、いいね。ボールを半個から1個、落とす時の注意点なんですけど、小学生中学生に関しては後ろに2人いる時にこれを使うと有効です。なぜか、なぜ前にいる時に使っちゃダメかっていうと、ボールを半個から1個落としてるんで下からすくい上げるようにして打つようなイメージになります。そうなってくるとどうしても高さがですね、白帯から少し高さが出てしまうんで、全員が取りやすいポイントに、いくらボールが速くても全員が、ラケットを出して取りやすいポイントになってしまうので、これに関してはよく中学生だと全員がサーブする時っていうのは上がってきます。なのでそういう時にミドルにバンガリ打つっていうところがポイントになります。はい、じゃあもうちょっとだけ。はい、はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。いや、すごい分かりやすいレシーブのレクチャー動画でしたね。ありがとうございます。うん、やっぱりこう我々としてもこうなんて言うんだろう、もうある程度経験積んでくると、もう常に前で前でというか、だって高いところで、うんうんうん、なんか打つのがもう癖、うんうん、になっていて、こう改めてこうなんだろう、少し打点の調節でこう下ろしたりとか、うん、上げたりとかのその。この懐の話、うんうんうん、にもつながってくるんじゃないかなと、こう やってみて、うん、思った、感想ですかね。うん、実際そのボールを落としてやるっていうのは、ボールを高いところで、例えば10球やって9球くらい入るくらいに実力がついてからじゃないと、はい、これは難しいと思うんで、まあ、これがマスターできるようになった。でプラスさっきお話ししてなかったんですけど、
その高い打点で取れるように打つ、であとは白帯に山をかけて打てるようになったら、次は本格的なレシーブ練習の際に、レシーバーがいますよね、試合でももちろんレシーバーじゃないです、サーバーか、サーバーがいるので、そのサーバーを3分動かせる位置っていうところを狙って、しっかりヘッドスピードを上げて落とし込めるようなレシーブを打つっていうところがまず2段階目、それができるようになってから、そのボールを少し下げてスピード調節しようかなとか、深いところに打ってやろうかなっていうのは、この3ステップ目くらいに入るんじゃないかなと個人的には思いますね。そうですね、やっぱり今すごい大事なことを皆さん、宮野さんがお話ししてくださいました。やはりこう選手がどういうようなボールを打ちたいかによって、その打点の間合いだったりとか体の使い方っていうのが変わっていかなきゃいけないはずなんですけれども、それがなかなか今の、選手らだったり、こう理解が、追いついていってないのかなっていうのが、我々もこう現場に、子どもたちを指導する現場にいて、すごく感じることでしたんで、何かこうつながるものがあるのかなというふうにですね、はいはい、ということで、今回のこちらの矢野さんのレシーブレクチャー動画、参考になったもしくは面白かったというそこのあなたぜひですね、はい、チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。お願いします、はい、また、視聴者、参加型の企画としてインスタグラムのダイレクトメッセージにて、コメントお待ちしております。ぜひそちらの方も、お気軽にメッセージください。はい、では次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。バイバイ。楽だ楽だ楽。